ある日、神は世界中のすべての人々の携帯電話で彼らの残りの寿命を伝送します。残り寿命は年齢や性別に関係なく決まったもので、慈悲とはありませんでした。自分の残りの寿命を知った人々、どうして彼らにこんなことが起こったのでしょうか。また彼らはこれからどうやって生きていくのでしょうか。世の中には神がいました。それも空ではなく、まさにブリュッセルという都市のあるアパートに閉じこもり、コンピューターで世界を創造しました。私たちがよく知っているアダムも、そしてイブも作りました。そうして人類が誕生し、数が増えました。神には十字縫いと野球好きの妻があり、10歳になったエアという娘と、現在は家出した長男イエスもいました。そして神は悪い根性を持った変わり者で、人間をいじめる楽しみで生きてきたが、例えばこのような突拍子もないルールを作ったんです。Une tartine de confiture tombe toujours du côté confiture. Sinon, ces confitures ont été mises du mauvais côté. Loi 2126. On ne casse la vitre lavoir, la vitre. そんなある日、エアは父のこのような蛮行を知るようになりました。Tu me regardes comme ça? Baisse les yeux. C'est dégueulasse ce que tu fais aux gens.Dégueulasse ce que tu fais aux gens, tu les connais même pas et tu t'amuses à leur faire du mal. T'as été le numéro. N'importe qui ferait mieux que toi. T'as interdit d'aller dans le champ. ついにエアはお兄さんのように家出を決心します。そして家出をしたお兄さん、イエスに助言を求めます。Salut, petite sœur. Salut, JC. J'ai besoin de toi. Faut que je me tire d'ici.彼は6人の使徒を探すようにアドバイスし、人間界に下る方法も詳しく教えてくれます。エアは鍵を盗んで父の部屋に忍び込んで、指導になる6人を選んだ後、父に対する復讐で人々の死亡日を公開してしまいます。そうやって人々は自分の残りの寿命を知ったのです。エアはパソコンをロックして、お兄さんから教えられた通りに洗濯機で家出をします。この事実を知った神もエアを追いかけて人間界に出てきます。逆に寿命がたくさん残った人々は人生を浪費したい。意味のないバカなことをし始めます。必要なエアの頼みについに降参したビクター。そうして使徒を訪れる旅が始まり、最初の使徒オーレリーに出会います。オレリは美しくて人気も高かったですが、彼女は誰にも心を開いていません。その理由は、子供の頃不意の事故で片腕を失ってから彼女の心が閉ざされてしまったからです。多くの人々が彼女を慰めてくれたが、
彼女は傷を克服することができなかったし、そんな状況が自らも悲しかったです。しばらく彼女の胸に耳を当ててみるエア。その夜、オレリは夢の中で失った自分の手にあって、以来徐々に心の扉を開きます。二度目に会った佐渡はジャンクロード。ジャンクロード、58 ans、célibataire、sans enfant。彼は冒険心いっぱいの少年でしたが、現在は普通のショッピングモールマネージャーとして働いています。ジャンクロードは毎朝アラームに合わせて起き、型にはまったように繰り返される一日を送り、意味のない日常に疲れていきました。自分の残りの寿命を分かったとき、彼は全てをやめることを決心するが、だからといって何か特にしたいこともなかったんです。数日が過ぎると、1羽の鳥とエアが彼を訪ねてきます。Ta musique, c'est le rappel des oiseaux de Rameau. エアはジャンクロードに鳥の言葉を通訳してくれます。ジャンクロードは鳥を追って冒険を始めます。いよいよ人間界に出た神。出てすぐに女性に痴漢用スプレーの洗礼を受けて、その上近所の若者たちに殴られ、病院に担ぎ込まれました。エアとビクターが会った3番目の使徒マーク。マークは性的到着がひどかったし、それは幼い頃家族と一緒に行った海辺から始まりました。ビキニを着た美しい女に惚れた後、いつも女に関心は多かったが、J'aime beaucoup votre coupe de cheveux。残り寿命がやっと83日ということを知ったとき、マークは放蕩に生きることを決心します。Je n'aurais jamais imaginé pouvoir vivre des jours si pleins de bonheur. Votre musique, c'est aux solitudes de Purcell. Pourriez essayer de gagner un peu d'argent avec votre voix. エアの言葉通り、彼の才能を生かす仕事を見つけたビクター。彼が選んだのはアダルトビデオの吹き替え。そうやって天職を見つけたマーク。相手の声優は幼い頃海辺で見たあの姉さんでした。運命的に会った二人はすぐ恋に落ちます。教会でご飯をおごってもらっている神。果たして神は全ての問題を解決して無事に家に帰ることができるのでしょうか。